降りてみたんですけど、何ですか。皆様、おはようございます。おはようございます。ただいまより2021年10月17日第3主日礼拝を神様にお捧げいたします。では心を整えて、全そのうち敬虔な心を持って主の臨在を待ち望みましょう。祈りなさいと私たちに教えてくださった
主の祈りを祈ります。先方のスクリーもしくはお手持ちの主語の裏側に載っておりますのでご参照ください。指導信条、我が天使の救い主、全能の父なる神を信ず、我がその一人を我らの主イエス・キリストを信ず、主は聖霊によって宿り、乙女マリアより生まれ、本家をピラトのもとに苦しみを受け、十字架につけられ、死にて葬られ、世に見下がり、三日目に死人のうちよりよみがえり、天に昇り、全能の父なる神の右に差し給えり、賢いより来たりで、生きる者と死ねる者とを裁きたまま、我は聖霊を信じ、聖なる合同の教会、聖徒の交わり、罪の許し、体のよみがえり、とこしえの命を信じる。アーメン。主の祈り、天にまします我らの父よ、願わくは皆をあがめさせたまえ、幾分にも来たらせたまえ、御心の天になるごとく父にもなさせたまえ、我らの一生の糧を今日をも与えたまえ、罪を犯す者を我らが許すごとく我らの罪をも許したまえ、我らを心に向かわせず悪より救いにしたまえ、民と力と支えとは限りなく同じのものなればなり。アーメン。では司会者が礼拝のためにお祈りをさせていただきます。心を合わせていただければ幸いです。お祈りいたします。ハレルヤ、永遠に栄光と賛美を受けるふさわしい天の父なる神様、お名前をあがめ褒めたたえます。過ぎた一週間もそれぞれ置かれた生活の中で守ってくださり、共にしてくださって、今日も雨の中聖日を迎え、愛する兄弟姉妹と共に神様に礼拝を捧げるように導いてくださり、本当に心から感謝いたします。愛する天の父なる神様、この礼拝が私たちの心を尽くし、命を尽くして捧げられ、神様に栄光と喜びになりますように、どうぞ助け導いてください。愛する天の父なる神様、今日もいろんな思いを持って主の御前に参りました。私たちのすべての思いを負ってくださる主の御前に下ろし、平安な心と新たな力を得、喜びで変えられますように、どうぞ助けに来てください。神様、これから御言葉を語ってくださる野町牧師先生の家に聖霊の御力で共にしてくださいますように、どうぞ助けに来てください。神様、御言葉を聞く私たち一人一人の家に、神様から聞かせてくださる御言葉に従順する心で答えますように、どうぞ聖霊様が働いてくださいますように、助けてください。新たなこの一週間も今日の御言葉を握り、神様に従順する信仰で生きるように助けに来てください。愛する天の父なる神様、今日も主を待ち望んできた一人一人の家に、神様の豊かな恵みと祝福がありますように、どうぞよろしくお願いします。礼拝の終わりまで主が真ん中におられ、一切のものから守ってくださいますように、助けてください。すべての栄光を主にお捧げながら感謝し、尊い私たちの主イエス・キリストのお名前によって
お祈りいたします。アーメン。続いてもう一曲賛美しましょう。賛美歌502番、我が魂のを賛美いたします。皆さんおはようございます。いつもの方も久しぶりの方もまた初めての方もようこそおいでくださいました。神様の祝福を豊かに注がれますようにとお祈りいたします。短く祈りましょう。天の神様、新しい日曜日の朝をありがとうございます。急に寒くなり、また冷たい雨も降っておりますが、その中で私たち一人一人をこのところに
呼び集めてくださったことをありがとうございます。主をお語りください。しもべは聞いております。主がどうぞ私たちの心の内に今日必要な聖書の御言葉を響かせてくださいますように、理解することができますように、そしてうつむくことしかできない私たちのうちに主が豊かな導きを与えてください。一緒に天を見上げて上を向いて、そして素晴らしいあなたを見つめることができますようにお導きくださること、小さき愚かなものが立てられておりますが、主がこのものを清めてくださり、あなたがお語りになりたいことをまっすぐに分かりやすく語ることができるように助けて導いてください。イエス様のお名前によって感謝してお祈りいたします。アーメン。今日は2021年10月17日であります。とっても印象深い日なんです。結婚をして11年目に息子が与えられた日であります。そしてその息子は今11歳になりました。待ち望んで11年、そして生まれてきて11年、一つの大きな節目ですね。皆様の祈りの中で、なんとか元気に学校に行っております。眠らないと検査ができないというのがありまして、ちょっと検査がまだ十分にできておりませんが、でも皆さんのお祈りの中で元気に過ごしております。月日の経つのは早いなと思います。昨日ある本をペラペラとめぐっておりましたら、こんなものも出てきました。スイートキリスト教会60周年記念ですね。今から8年前ぐらいになりますが、こんな素敵なしおりを作ってですね、皆さんにお配りいたしました。あと 2年すると70周年を迎えるというこの教会なんですけども、さあ天を見上げなさい、創世記15章の5節がここに記されております。今私たちは新型コロナウイルス感染症の中で2年目の秋を迎えております。第5波がかなり急速に収束へと向かい、今は少し落ち着いておりますが、でもおそらくこの冬に向かってですね、また大きな波が来るのではないかと言われております。速やかに神様がこの災いを取り除いてくださるように、また災いを転じて福としてくださるようにと祈り続けております。さて、先週は天国の前味を一緒に味わいました。よみがえりというものですね。死んだ人が生き返るわけがないじゃないか、そんなバカな話が。でも聖書は大真面目に、死は終わりではない、死は永遠の別れではない、死は新しい命の始まりだということを教えています。ウィンドサーファーの飯島さんという方もですね、クリスチャンの方でありましたが、その天国へと向かっております。また山川千秋さんというアナウンサーもいましたけれども、死は終わりではないという本を書いております。私たち人間は自分が死ぬということが間近に迫ってまいりますと、途端に恐れます、不安になります。お医者さんに余命あと何年ですと言われてしまうと、死刑宣告を受けたような、定年したり退職をしなかったとしても大きな病を宣告されてしまう、告知されてしまうときに、私たちは目の前が真っ暗になってしまうことがあるでしょう。コロナ禍の中である人はコロナになってしまいました。そして今なお後遺症に苦しんでいる人も多いです。やはり普通の風邪とは違うようです。何ヶ月も何ヶ月も後遺症が残ります。そして本当につらい
歩みをされております。そんな中で私たちは少しでも病気が良くなること、苦しみが少しでも軽くなること、また奇跡的なことが起こって神様が大きな奇跡をなさってくださることを期待いたします。そしてそのために祈るのです。そして時に神様は素晴らしいことをなさって、まさにありがたい、ありえない奇跡を起こしてくださいます。本当に死んだ人が生き返るような奇跡であります。視線をさまよった人が本当に奇跡的にまた集中治療室から出てくることができた、そしてもう自分の足では歩けないと言われていた人が自分の足で歩ける、そのようなことを神様は奇跡として今もなしてくださいます。しかし病気が治ること、あるいは死者の復活でさえも天国の前足としか言えません。今週はもっと優れたよみがえり、さらに優れたよみがえりと言われている天国そのものを見つめていきたいと思っているんです。この地上に天国はありません。しかしやがて神様がこの地上に天国を来たらしてくださる。その時には全ての痛みや苦しみや悲しみがなくなっていきます。もはや死もなく悲しみもない。神様が全ての涙を神様が拭ってくださる。天国という場所にはもう苦しみはありません。罪もありません。本当に永遠の喜び、永遠の平安、誰も奪うこともできない命が続きます。その天国を目指して都のぼりを旅をした人たち、日本的に言うならば天のふるさとと言ってよいでしょうか。あのふるさとを作った方はクリスチャンの方ですよね。うさぎ追いし鹿の山、小舟釣りし鹿の川、あの歌を作ったのは実はクリスチャンの方なんですよ。教会でオルガニストを弾いてた、あのオルガンを弾いてたような方ですけども、天のふるさとをやっぱり歌ってると思うんですよね。もし天国がなければ、もし死んだら全てがおしまい、死んだら全てがゼロになるのであれば、こんなに切ない、こんなに儚い、こんなに虚しい人生はないでしょう。どんなにお金を儲けをした人としても、死というものの前にはそれは何も意味がありません。どんなに有名になってちやほやされても、死の前には何の意味もなくなります。しかしもし神様が本当に生きておられ、そして天国というものがあるということであれば、全てが変わります。まさに望みなきところに望みが、一筋の希望の光が天から降り注いでくるようなものであります。今日もヘブル人の手紙11章に耳を傾けていきますが、先週と同じ35節を読んでいただきました。先週は前半のところを見ましたが、今日は後半の部分も見ていきたいと思っております。週報をお持ちの方はこの御言葉というところを見てくださればと思います。私が生まれた時に初版が出版された新改訳聖書と、最近2017年に新しく全面的に訳された新改訳2017、2つの訳を記しています。まず新改訳聖書、女たちは死んだものをよみがえらせていただきました。その後のところを今日見たいのですが、また他の人たちはさらに優れたよみがえりを得るために釈放されることを願わないで拷問を受けました。新改訳2017は少し変わっています。女たちは死んだ身内の者たちをよみがえらせていただきました。また他の人たちはもっと優れた
もっと優れた蘇りを得るために釈放されることを拒んでいる。ちょっと強い言葉ですよね。願わないというよりももっと強く拒む、拒絶する。強く願わないで拒んで拷問を受けましたと記されています。実は旧約聖書の時代から新約聖書の時代、そして今に至るまで、世界中の数えきれない信仰者たちがもっと優れた蘇りを得るために釈放されることを拒んで拷問を受けた、そんな歴史があります。教会の歴史を学ぶとまさにそのことがわかります。教会の歴史は拷問の歴史とも言えます。迫害の歴史、また殉教者たちの流した血の歴史とも言われます。殉教者の信仰を命を懸けて守った人たちのその流した血が教会の種となったと言われます。一人の殉教者が信仰を貫いて死んでいくときに、その死に様を見た人たちがたくさんクリスチャンになったというんです。拷問というのはちょっと怖い話です。自白を強要するために肉体的な苦痛を与えることです。多くの国では憲法によって拷問は今禁止されていますが、しかしそれは表のことでありましょう。今なおキリストの信仰を持っていることのゆえに拷問されている人たちがたくさんいます。さまざまな映画にもなっております。遠藤周作さんが描いた沈黙、サイレンス、またさまざまな中に怖いシーンが出てくるでしょう。信仰を否定するならイエス様を一言知らないと言いなさい。私はイエス様の弟子ではありませんと、そう一言言えばすぐに釈放してあげますよ、苦しみや恐れから解放されますよと、甘い飴と鞭が用意されるからです。もっと優れた蘇り、天国そのものを得るために釈放されることを拒んで拷問を受けた信仰者、それは星の数ほどに上がります。日本でもフランシスコ・ザビエルが以後よく広まったと言われる1549年、鹿児島に上陸してですね、日本に最初にキリスト教を伝えた、そしてその後爆発的にキリシタンという人たちが増えました。イエス様を信じる人たち、聖書の神様を信じる人。しかし日本は世界で 霊を見ることがないほどに徹底的に迫害を受けた、拷問を受けたキリシタンたちの歴史でもあります。豊臣秀吉、そして徳川家康、さまざまな形であの手この手を尽くして徹底的にクリスチャンをあぶり出し、そしてその家族や友達さえも裏切らせ、そしてひどい拷問にかけてイエス様を信じることを否定するようにと誘惑された人たちがいます。しかし今日ぜひ見たいことはイエス様のことなんです。もっと優れた蘇りというのはイエス様を信じる者に約束された天国であります。そしてそのイエス様は罪人である私やあなたを天国に迎えるために釈放されることを拒んで拷問を、十字架に至る拷問を受けられたのです。実にイエス様こそもっと優れたものを得るために釈放されることを拒んで拷問を受けた方であり
ヘブリ人の手紙の12章の2節はこんなことを語ります。ちょっと先取りして語りますが、ヘブル12章2節、信仰の創始者であり完成者であるイエスから目を離さないでいなさい。ここにおいてはあえてキリストという言葉は使われていません。私たちと同じ生身の肉体を持った弱いイエス様、信仰の創始者であり完成者であるそのイエス様、拷問を受けられたイエス様から目を離さないでいなさいと言われています。なぜかこの方はご自分の前に置かれた喜びのために、恥ずかしめをものともせずに十字架を忍び、拷問を忍び、神の御座の右に着座されたのですと言われます。実にイエス様こそもっと優れたよみがえりをしっかりと見ていたので、十字架にかかっていくその苦しみをそこから逃れることを拒んで、自ら選んで苦しみを受けていかれた方であります。例えばですよ、マタイの福音書の26章を見ますと、イエス様が逮捕されていく場面がありますね。いよいよ十字架に向かう拷問を受けていくために逮捕されていく場面があります。そこでは一人の弟子が剣を抜いてイエス様を逮捕しようとする人をやっつけようとします。シモン・ペテロだったと言われますが、マタイの26章51節からちょっと読んでみましょう。聖書の新約聖書の一番最初のマタイの福音書26章51節あたりから見てまいりましょう。するとイエスと一緒にいた者たちの一人が、見よ、手を伸ばして剣を抜き、大祭司のしもべに切りかかり、その耳を切り落とした。ちょっと怖いシーンです。ところがイエス様はおっしゃるんです。その時イエスは彼に言われた、剣を元に収めなさい。剣を取る者は皆剣で滅びます。その後の言葉がすごい言葉なのですが、53節、それとも私が父にお願いして、天の父にお願いして、十二軍団よりも多くの御使いを今すぐ私の配下に置いていただくことができないと思うのですか。しかしそれではこうならなければならないと書いてある聖書がどのようにして成就するのでしょう。実はイエス様は拷問を受けないようにそこから逃げ出すことはいとも簡単だったんです。本当にお茶の子さん一切、本当に朝飯前、そんな状況であります。イエス様にとっては十字架から降りて逃れること、その死に至る拷問を逃れることはとっても優しいことでありました。高知の方言で言うならば、土佐弁で言うならば、しんよいというふうに言うんですけど、超簡単。そんなんしんよいだよっていう、そういう感じですけど、十字架から降りて、その迫害、拷問をそこから逃げることは、すごく簡単なことだったんです。イエス様、天のお父様にお願いしたら、十二軍団の天使が降りてきて、やっつけてくれる。十二軍団の天使といっても、それもすごいですよ。たった一人の天使でさえも、ヒゼキヤ王の時代にアッシリア軍の18万5千人をやっつけました。天使ってむちゃくちゃ強いんですよ。たった一人の天使で18万5千人がバタバタと倒れたんですよ。一人ですよ。12軍団、1軍団少なくとも6000人がいるでしょうか。かける12、ものすごいその強い最強無敵のその戦士たちが、あの天使たちが来たらですね、十字架にかけて殺そうとしている人たちみんな殺しにされます。イエス様はいとも簡単に十字架から降りて、そして脱出することは簡単なことです。本当にお茶の子さいさいのことでした。しかしイエス様はあえて
簡単な方を拒んだ。釈放されることを拒んで拷問を受けたのです。死に至る拷問。なぜイエス様はそのようなことをなさったのか。ご自分の前に置かれた喜びのために、もっと優れたものを目指して、そこをまっすぐに見て、そしてその十字架の死に至る拷問を耐え忍ばれていかれました。契約聖書のイザヤ書53章の中には、イエス様が生まれる700、800年前に預言者イザヤが預言した神の言葉が記されていますが、非常に正確に、非常に細かいところも正確に、救い主と呼ばれる方、キリスト、メシアと呼ばれる方がどんな風にして苦しみを受けていくのか、そのことが予言されていました。イザヤ書の53章の言葉です。もし聖書をお持ちの方は、旧約聖書の後ろの方の予言書の一番最初に出てきますが、イザヤ書53章、聖餐式の時にはいつも開いていたところでありますが、イザヤ書53章の1節からのところを見ていきますと、釈放されることを拒んで自らその苦しみを、拷問を受けていかれたイエス様の姿が記されております。イザヤ書53章1節から読みます。私たちが聞いたことを誰が信じたか、主の御腕は誰に現れたか。彼は主の前にひこばえのように這い出た。砂漠の地から出た根のように。彼には見るべき姿も輝きもなく、私たちが慕うような見栄えもない。彼は蔑まれ、人々からのけ者にされ、悲しみの人で病を知っていた。人が顔を背けるほど蔑まれ、私たちも彼を尊ばなかった。ここに出てくる彼というところにイエス様の名前を入れると、ピタリとその姿が当てはまっていきます。イエス様は砂漠のところから出てきた小さな木のように、本当に痩せ細り、見るべき姿も輝きもありませんでした。全く格好が良くない、全く人間として魅力がないようなお姿であります。私たちが慕うような見栄えもない。蔑まれて、差別されて、見下されて、のけ者にされました。いじめられて仲間外れにされたことありますか？私も少々経験がありますが、すごく辛いことですよね。でもイエス様はその苦しみを知っておられます。差別されて、のけ者にされて、お前なんか来るなと言われてしまう邪魔者、厄介者扱いされてしまう、その悲しみをよく知っておられる方です。人から見下されること、バカにされること、評価されないことを嫌というほど味わった方がこのイエス様であります。まさに人生のどん底を生きてくださった方であります。そして4節以降、イザヤはこんなふうにその苦しみの意味を語り始めます。誠に彼は、誠にイエス様は、私たちの病を負い、私たちの痛みを担った。そうです、イエス様は何か悪いことをしたから罰を受けていたわけではなくて、私たちのその死に至る病である罪を背負ってください、私たちの痛みや苦しみを全部引き受けてくださったわけです。
私たちの身代わりに罰を受けて苦しんで拷問を受けてくださったんです。それなのに私たちは思いました。あのイエスというやつは横柄なやつだ、自分を神と同じように考えとる、神に罰せられ打たれて苦しめられたんだ。しかし彼は私たちの、あなたの背きのために支え、私たちのあなたの罪とがのために砕かれた。彼への懲らしめが、彼への拷問が私たちに平安をもたらし、その打ち傷のゆえに私たちは癒された。打ち傷というのは鞭で打たれた、そしてもうとってもひどい傷です。でもそのイエス様が打たれたその打ち傷の上に私たちは癒されていくんです。そして6節、まさに十字架が何を意味しているのか、そのことが解き明かされています。私たちは皆羊のようにさまよい、それぞれ自分勝手な道に向かっていった。そうです、人間はみんな頑固です。みんな頑固です。老いも若きも頑固です。てこでも動きません。自分一番正しいと思ってます。自分が一番正しいんです。間違っていたりいろんなことを指摘されると腹が立って仕方がない。それぞれ自分勝手なゴーイングマイウェイを言ってます。変な言葉に思って、しかし主は私たち全てのものの罪とかを彼に、イエス様の上に負わせたんです。あなたの全ての罪、恥、過ちとかを全部イエス様の上に背負わせて、あなたを罰する代わりにイエス様が罰せられたのであります。7節、彼は痛めつけられ苦しんだ。拷問を受ける者の本当につらい姿です。でもご覧ください、だが口を開かないと記されています。自分に不利なことをいろいろ言われても一言も口答えしない、一言も弁明しない、一言も自己弁護しないんです。ほぐり場に引かれていく、屠殺場に引かれていく動物のように、羊のように、毛を刈る者の前でじーっと黙っておとなしくしている目羊さんのように、イエス様は口にチャックをして一言も喋らないです。誰の悪口も言わないし、自分が正しい、自分は間違ってないなんていうことを主張することもありません。死にたげと裁きによって拷問によって彼は取り去られてしまいます。ついに命絶たれてしまいます。彼の時代のもので誰が思ったことか、彼が私の民の背きのゆえに打たれ、生ける者の力絶たれたらば、ひどい拷問を受け続けるともうそれは死に至ります。人間が人間を痛めつけて殺していく、本当に人間の罪深さが一番現れる時であります。そしてイエス様のお墓は悪者どもと一緒に設けられます。富む者と一緒に設けられていきます。イエス様は何も悪いことをなさらず、その口にも何の嘘を欺き偽りもありませんでした。そして深い御心が、神様のお心が解き明かされていきます。10節から、しかし彼、イエス様を砕いて病を負わせることは、イエス様に拷問を味わわせることは主の御心であったと語られています。天のお父様が望まれたことなんです。そしてイエス様も自ら望んだことなんです。彼が自分の命を代償の祭物とするなら、末永く子孫を見ることができ、主の御心は彼によって成し遂げられる。そして11節、死は終わりではないということがここにも明らかになります。彼は自分の魂の
激しい苦しみの後を見て満足すると書かれています。死んだ後に意識があるということですね。死んだ後にその激しい苦しみを振り返っているわけです。もう目を背けたくなるような拷問の数々、鞭で打たれたり、殴る蹴るの暴行を受けて唾を吐けられて、茨の冠かぶせられたり、自分が釘付けにされる十字架を、重たい十字架を背負わされて歩かされたり、イエス様は自分の魂の激しい苦しみの後を見て満足すると記されている。これがもっと優れたよみがえりです。天国そのものであります。そこに強い深い私たちを招き入れるために、ご自身が犠牲になり、ご自身が身代わりになって救いを成し遂げて完成してくださった。私たちの罪の借金を全部肩代わりして支払ってくださった。もう完了した。あなたに罪の借金は1円も残ってない。救いが成し遂げられたことを見て満足なさるイエス様の姿があります。全ての苦しみが無駄じゃなかった。そうですね、全ての苦しいことが無駄じゃないと納得できることほど人に生きる力を与えるものはありません。でも逆に、私の苦しみは何の意味もないと考えてしまうならば、もうたちまち何も立ち向かっていく気力も何もなくなっていくでしょう。しかし私の苦しみには意味があるんだ、今は理解できないけれども、やがてこの苦しみが素晴らしい喜びをもたらす。あのベートーベンの第九交響曲に表現されているようなものでしょう。本当の喜びは激しい苦しみを突き抜けた後でなければ味わうことができない。全ての分野でそうでしょう。勉強においてもスポーツにおいても、あのオリンピックのアスリートたちがどれだけ激しい苦しい練習をしますか。自分を打ち叩いて、自分を打ち叩いて、厳しい練習をトレーニングをずっとやりますよ。でもメダルを取った時にその全ての苦しみが報われるのです。私の全ての苦しみには意味があった、私は無駄に苦しんだわけじゃなかった、そうイエス様は心の底から満足なさることができたんです。そして主はおっしゃいます。あなたの全ての苦しみにも意味があると。意味のない苦しみなんかありません。神様が全部その苦しみを、災いを転じて福となしてくださいます。私の正しいしもべはその知識によって多くの人を義とし、正しいものとし、天国に入れるものとし、彼らの殿を追う。それにえ私は多くの人を彼に、イエス様に分け与え、彼は強者たちを戦勝人として分かち取る。彼が自分の命を自分の意志で死に明け渡し、背いた者たちと共に数えられたからである。彼は多くの人の罪を負い、背いた人たちのために取りなしをすると記されている。それにいたしましても、今日のヘブル人の手紙の11章の35節の後半には欄外の注が書かれていません。どこの聖書の箇所を参考したらいいのか書かれてないんです。つまり参照したらもうキリがないほどにたくさんの人がそういう辛い人生を生きたということでしょう。しかし聖書がもっとアクセントを置いて語っているのは、殉教者のその素晴らしい信仰を称えるとかっていうことではなくて、むしろ最初から拷問を恐れてしまって
イエス様を裏切ってしまうシモン・ペテロの弱さをあえてそこにアクセントを置いて語ります。私の大好きなルカの福音書の22章31節32節、そこにはシモン・ペテロと言われる方に対するイエス様の力強い優しい言葉が記されています。そしてそれはあなたに向かっても語られているイエス様からのメッセージであります。シモン、シモンとイエス様はおっしゃいます。あなたの名前も2回呼んでくださるでしょう。誰誰誰誰。そしてイエス様はこんなことを解き明かしてくださいます。ルカの福音書22章31節から、シモン、シモン、見なさい、サタンが、悪魔が、堕落した天使である悪魔があなた方を、信仰者を麦のようにふるいにかけることを願って聞き届けられましたよ。ふるいにかける、その場面がこの地域にもたくさんありますよね。お米ももみともみ殻に分けていく。でもみ殻は山になってですね、三角の山がそこに火がつけられて 煙たい煙がしてます。この前まで煙ってましたけど、サタンがあなた方を麦のようにふるいにかけることを願って聞き届けられましたと記されています。神様とサタンのやり取りです。サタン、悪魔は神様の許可がなければ何一つすることができません。でも神様がそれに許可を与えるならば悪さをすることができるんです。サタンがあなた方を麦のようにふるいにかけることを願って聞き届けられました。恐ろしい拷問の中で一言イエス様を拒むならば無罪放免、苦しみから一瞬のうちに楽になれる。32節、しかし私はあなたのためにあなたの信仰がなくならないように祈りました。イエス様の力強い取りなしの祈りです。私たちは自分の力で信仰を保つことはできません。持つこともできませんが、初めから終わりまでイエス様が信仰を与え、イエス様が信仰を支え、イエス様が信仰を完成に至らせてくださいます。ですから信仰の創始者であり完成者と言われます。私はあなたのためにあなたの信仰がなくならないように一生懸命お祈りしましたよ。だから大丈夫ですよ。これから先あなたは立ち直ることになります。つまり挫折をするということですね。一回転んでしまうということです。ですからあなたは立ち直ったら兄弟たちを力づけてやりなさい。少し先の将来もイエス様は全部お見通しでした。その先の将来もお見通しでした。しかしその時のシモンは自分のことがよく分かっていませんでした。自信過剰です。私たちもそうでしょう。自信過剰で自分がそんなに弱くないと思い込んでいます。しかし現実は違います。シモンはイエスに言った。いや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 、イエス様、あなたとご一緒なら牢屋であろうと死であろうと覚悟で できております。一死覚悟、イエス様と一緒に死ねます。すごい勇ましい大胆なことを言ったんです。ところがイエス様はおっしゃいます。ペテロ、あなたに言っておきますが、今日ね、鶏がコケコッコーって鳴く前にあなた3回私を知らないって言いますよ。有名な話です。その時ペテロはまさかそんな風に自分が簡単に転ぶとは思ってなかったんです。そんな弱っちい信仰だと全然思ってなかったんです。たとえ火の中水の中、イエス様絶対に見捨て、裏切ります、裏切りませんから、イエス様と一緒に死ねますから素晴らしいことを言っている。しかしその後の話は続きます。同じルカ22章の54節あたりから、イエス様が逮捕されていきます。彼らはイエスを捕らえ引いていき、大祭司の家に連れて行った。茶番劇のような裁判をするためです。ペテロは遠く離れてついていった。
ちょっとペテロさん怖いので距離を置いて後からコソコソ。人々が中庭の真ん中に火を焚いて座り込んでいたので、ペテロも中に混じって腰を下ろして暖を取っていました。ちょっと寒い季節ですね。するとある召使いの女、全然偉い人じゃないですよ、召使いの女ですか。ある召使いの女が明かりの近くに座っているペテロを目にしてじっと見ていったんです。この人もイエス様と一緒にいました。ペテロは即座に否定します。いやいやいや、私はその人知らない、イエスなんて知らない。しばらくして他の男がペテロを見て言います。おい、お前も彼らの仲間だろ、イエスの仲間じゃんの。ペテロはまた言います。いやいや違いますよ、私はイエスの仲間ではありません。それから1時間ほど経つとまた別の男が強く主張します。お、確かにこのやつはイエスと一緒だったぞ、ガリレア人だろ、名前で分かるぞ。アクセント、イントネーション、ガリレア人だろお前、イエスの仲間じゃないか、嘘つくなと言われた。しかしペテロは、あなたの言ってることは分かりません、私はあなたの言ってることは分かりません、私はイエス様の弟子ではありませんと3回知らない知らない知らないと言ってしまったんです。するとすぐ彼がまだ話しているうちに鶏が鳴いてしまいます。コッケコッコその時です。主イエス様は振り向いてペテロを見つめられるんです。主は振り向いてあなたも見つめられるでしょう。そしてペテロは思い出すのです、主の御言葉。今日鶏が鳴く前にあなたは3回私を知らないと言いますよと言われた主の言葉をその時思い出すのです。そして外に出て行って激しく鳴くペテロの姿があります。こんなはずじゃなかった、あれよあれよという間に3回もイエス様知らないって言っちゃった。私の信仰ってこんなに重いものだったの。迫害される前から、拷問の前から、苦しみから遠ざかって、そんな人知りません、そんな人知りません、知りません、弟子じゃありませんって言っちゃった。他の弟子たちもそうだったんです。12人みんな蜘蛛の子散らすように逃げましたよ。しかし福音書がなぜそれを語っているのか。あなたが弱くても主が戦ってくださるから大丈夫だよということであります。世界中の多くの人たちが決して立派な強い信仰を持っていた人だけではないんです。私たちと同じ弱い、本当にすぐ恐れてしまう、すぐ不安になってしまう、ああどうしようどうしよう、ひどい目に遭わされたらもう嫌だ。でもそんな弱い私たちを、そんな弱い私たちがだからこそ信仰の創始者であり完成者である十字架のイエス様を見上げていくならば、そのイエス様から目を離さないでいるならば、イエス様が、強いイエス様が助けてくださるのです。あの主は霊を愛す、ジーザスラブズミーに歌われている通りです。主は霊を愛す、主は強ければ我弱くとも恐ればあらず。ある人がこう言っています。失望したければ他の人を見なさい、落ち込みたければ他の人を見てください。 SNS でもそうですね。なんか他の人を見るとですね、ダメだ私はって、なんかすごく落ち込むことありませんか。あの人のようにかっこよくなれないとか、あの人のように美しくなれないとか、あの人のように立派になれないって見ちゃいますよね。失望したければ他人を見てください。落胆したければ自分を見てください。同じようなことですよ。落ち込みたければ他の人を見て自分を見ればいいんです。
自分自身を見つめれば見つめるほど落ち込むしかないですね。弱っちくて歯がゆいほどに無力で、愛もなくて信仰もなくてどうしようもない身勝手な卑怯なものであります。どこまでも心の闇があり、そして自分を見つめれば見つめるほど落ち込むしかない。もう俺はダメだ、こんな俺はダメだ、教会に行く資格もない、もう信仰を持つ資格もない、それは悪魔のささやきですけれども、とにかくどこまでも深く落ち込んでいきます。失望したければ他の人を見てください。落胆したければ自分を見てください。しかし勇気を得て勝利を味わいたい、負け犬にならないで、アンダードッグじゃなくて勝利者、ビクトリーを手にするものになりたいと願うなら、イエス・キリストを仰ぎ見るしかありません。信仰の創始者であり完成者であるイエスから目を離さないでいなさい。そうです、イエス様を仰ぎ見るということは他の問題とか他の人とかいろんなものを見ないんです。ペテロもそれで過ちを犯しました。ある時イエス様に命じてもらってですね、水の上を歩けたんですよ。ペテロ忍者のように何もつけたなかったんですけど、ところがですね、波風を見て怖くなってしまう。そしたらブクブク沈み始めたんです。でももしペテロが信仰の創始者であり完成者であるイエス様から目を離さないでいたら、ずっとイエス様のところまで歩けたでしょう。信仰の創始者であり完成者であるイエスから目を離さないでいなさい。この方はご自分の前に置かれた喜びのために恥ずかしめをものともせずに十字架を忍び、神の御座に右に着座されたのです。もっと優れたよみがえりとは、イエス様を信じる者に約束された天国です。イエス様は罪人であるあなたを天国に迎えるために釈放されることを拒んで、自分から拷問を受けて十字架の死に向かってくださいました。そこから逃げることは簡単だったんです。でもイエス様はあなたを救うためにその身代わりの死を、救いの完成をなさったんです。あなたの罪の借金は全部支払ったよ。私を信じるだけであなたの全ての罪許されて、体のよみがえり、常しえの命、天国へのパスポートをあなたは手にすることができるよ。死んだ後次に目覚めるところは天国だよ。死は終わりじゃないよ、新しい命の始まりだよ。だから私から目を離さないでいなさい。あなたは弱くても私が強く、私が代わりに戦うから。その死は今日あなたに語っておられる。それぞれご自分の言葉で祈る時を持っていただけたらと思います。どんな言葉でも結構です。心の中で結構です。声に出さなくても正直な素直な思いで神様に向かって、神がおられること、神がご自分を求める者には報いてくださることを信じて、神様と一言呼びかけて祈っていただけたらと思います。信仰の歩みは祈りから始まっております。イエス様、罪人である私を天国に迎えるためにあなたは釈放されることを拒んで十字架の死に至る拷問を受けてくださいました。
そして救いを完成してくださり、よみがえられて今も生きておられる主は、私たちと共に住んでください。私たちの心の内に住んでください。そしてあなたが弱くても大丈夫だよ、私があなたを守り支え導くから、そう語っておられます。恐れるな、私があなたと共にいると主はいつも共にいて語っていてくださいます。主よ、人生にはいろんなことがあります。本当につらい、本当に苦しいことがいっぱいあります。でも神様、その中でいつもイエス様を見つめて、イエス様から力をいただき、イエス様から勇気をいただき、人生の勝利者となっていくことができますように、どうか私たちの新しく始まった1週間の一日一日の歩みを助けて導いてください。イエス様のお名前によってお祈りいたします。アーメン。